さつきちゃん。大正時代、昭和初期と鉄工場の景気が非常に良かったそうだ。ある町にやはりそれなりの景気を誇る鉄工所があった。何代か続いたけど時流に取り残されて潰れてしまった。経営者である男は負債を整理していたが、結局売れるものをすべて売っても負債は片付かなかった。責任感の強かった男は我が子を里子に出してでも返すべきお金を返そうと考えた。結局男はまだ幼い一人娘を地位県某村に里子に出した。里子に出された女の子はさつきちゃんという。さつきちゃんはまだ11歳でお嬢様として育てられた。里親は彼女を奴隷のように扱い、とことんこぎ使ったが、お嬢様育ちのさつきちゃんがまともに働けるわけはない。彼女にとって辛い日常が続いた。少しずつ仕事も覚え、村での生活に少し慣れてきたのが里子に出されてから3年後、さつきちゃんが14の頃だった。慣れかけてきた生活がある日を境に地獄に変わった。ある晩、彼女は夜ばいをかけられた。もちろん処女だった。彼女は恐怖と絶望を感じ、自ら命を絶とうと考えた。が、少し考えた。このまま死んでしまっても、私が生きた証は何も残らない。彼女は何か一つのことをやり遂げてから命を絶とうと考えた。が、毎日の労働もあり、彼女に許された自由は考えることだけだった。その自由の中で何かをやり遂げなくてはならない。彼女は今まで自分が会った人々を感謝する人、恨む人に分けるという作業を何か一つのことに選んだ。一日一人ずつ感謝する人、恨む人を決めてゆく。自分が今まで出会った人すべてを振り分けたとき、命を絶とうと決めたのだ。出して、それを実行していく。が、彼女は昔、お嬢様として育てられた。社交界にも通じていたので、今までに会った人の数が果てしなく多い。最初は地道に続けていたが、次第に考えなくなる日が多くなった。結局彼女は自分が決めたことを完成することなく生き続けた。そしてあの日から4年経った18歳の頃、彼女にもようやく幸せが訪れた。恋に落ちたのだ。隣の家に住む青年で
年は21歳。真面目で誠実と知れた人物だった。さつきちゃんの労働態度は極めて真面目だったため、この頃には里親にも非常に気に入ってもらっていた。二人とも近所での評判も良かったので、結婚することが許された。そしてさつきちゃんが18の頃、二人は結婚した。ようやくさつきちゃんにも幸せが訪れた。そして新婚初夜を迎えた。さつきちゃんはそこで見てはいけないものを見た。旦那となる男の背中には4年前にさつきちゃんがつけた傷跡がある。夜ばいをかけて彼女に死を覚悟させたのは他でもないこの男だったのだ。さつきちゃんは困惑した。大好きだけど恨むべき人、恨むべき人だけど大好きな人、目の前にその男がいる。彼女はこの男を殺そうという結論に達した。そして自らも全く同じ方法で命を絶とうと。彼女は翌晩早速実行に移した。方法は至って単純だった。彼が寝込んでから手足を縄で縛り、猿ぐつわをした上で人気のない井戸に捨てるということ。男を井戸に放り投げた後、自らも猿ぐつわをかけ、手足を縛り、井戸に身を投げた。が、彼女が落ちたところには水がない。この井戸は枯れ井戸だったのだ。男は井戸に落とされた際に頭を打って死んでいた。が、彼女は男がクッションになり死ねなかった。手足を縛っていて猿ぐつわをしているために何もできない。彼女は飢えて死ぬのを待つのみとなった。何日か過ぎると体力の消耗を感じ、少しずつ死を感じた。極限状態になりかけたとき、彼女はあることを思い出した。自分が感謝する人、恨む人を決めていたこと。彼女は決心した。自分はこのまま死ぬが、死んだ時には感謝する人には大いなる祝福を、恨む人には大いなる災いを与えようと。それから1週間後に彼女は息絶えた。が、彼女の思いは今も生きている。この話はさつきちゃんにとって知られてはいけない過去である。この話を知った人は恨む人にあたり大いなる災いが降りかかる。災いを避ける方法が
一つだけある。自身も感謝する人になればよい。これから毎朝起きた時にじいけんの方を向いて、さつきちゃん、私はあなたの味方ですと心の中で唱えてほしい。彼女が死ぬまでの1週間という期間、これを続ければ大いなる祝福が受けられる。一日でも忘れたときは、あなたに大いなる災いが降りかかるでしょう。この話は群馬県の某村であった話です。伝説として今も残っています。関連エレベーター。よく遊びに行く仲のいい友人がいた。友人は10階建てマンションの9階に住んでいて、仕事が終わった後、今から遊びに来ないかと誘うのだ。暇な時は私もその誘いに乗ってよく友人のマンションに遊びに行ったのだが、マンションに着くのはいつも午後11時過ぎか、遅い時には午前0時を回ることもあった。10階建てのマンションだから、もちろんエレベーターがついている。定員8名の狭いエレベーター。扉には細長い覗き窓がついていて、各階を通り過ぎるたびに、その窓からエレベーターを待っている人や廊下を歩いている人が見える。その日も午後10時半過ぎに誘いの電話があって、私は出かけることにした。夜遅いのでマンションの入り口には人影もなくしんとしている。9階のボタンを押してエレベーターが降りてくるのを待っていると、扉の上についている3階を示す電気がピカッと光ってしばらく動かなかった。誰か乗ってるのかな。そんなことを考えていると、やがてエレベーターが降りてきた。てっきり3階から人が乗ったと思っていた私は、少し目をそらしてドアが開くのを待ったのだが、静かに開いたエレベーターに誰も乗っていない。青白い蛍光灯だけが狭いエレベーターを寂しげに照らしているだけだ。あれ、ちょっと拍子抜けしながらも私はエレベーターに乗り込んだ。その時、私の背後から誰かが横をすり抜けてエレベーターに乗った気がしたので、周囲を見回した。でも誰もいない。不思議な気分で9階のボタンを押し、エレベーターが動き出した。2階、3階とエレベーターは何事もなく登っていった。各階を通り過ぎるたび、扉についた細長い窓からそれらの廊下が薄暗く見える。すると
5階を過ぎたとき、廊下に誰かが立っていた。距離があったので詳しくはわからないが、確かに小さな人影が立っていた。エレベーターはさらに登っていく。6階を過ぎ、7階を過ぎ、8階を過ぎたとき、やっぱり廊下に小さな人影が立っているのが見えた。今度はさっきよりもっと近く、廊下の電気に照らされて、それがボーダーの T シャツを着た子供だということが分かった。こんな時間に子供。ちょっと不審な気もしたが、その時はあまり深く考えなかった。やがてエレベーターの数字が9階を示した。降りようと思ってドアの真ん前で待っていた私は、エレベーターが止まらずにスーッと登っていくのでぎょっとした。慌てて9階のボタンを何度も押したが、エレベーターはそのまま最上階の10階まで登っていく。故障したのかと焦っていると、エレベーターが10階で止まり、ドアが開いたので、私はそこで降り、エレベーター脇の階段を使って9階へ戻ることにした。こんな夜遅くにまたエレベーターが止まらなかったら困るからだ。エレベーターが降りてすぐ左脇の階段へ体の向きを変えたとき、視界の隅にエレベーターのドアが閉まるのが見えたのと、さっと血の気が引いたのは同時だった。誰も乗っていないはずのエレベーターの中に、白目を向いた T シャツ姿の男の子が立っていたように見えた。思わず立ちすくんだが、エレベーターが完全に閉まる前に私は駆け出した。飛び降りるように階段を下って9階の廊下に足がついたとき、エレベーターが10階から降りてくる気配がした。私はそのまま友人の部屋を目指して走り、インターホンを押しまくった。友人はのんびり返事をしながら、なかなかドアを開けてくれない。エレベーターのドアが開くのが分かったので、こわごわそっちを見ると、誰も乗っていない。でも早くその場から逃げ出さなければいけないような、自分の方にどんどん迫ってくる危険な気配を感じる。本能が早く逃げろとサイレンを鳴らしているようだった。早く早く早く。心臓バクバクになりながらインターホンを押し続けると、やっとドアを開けてくれたので、私は友人を押し倒すような勢いで中に入ると、ドアを閉め鍵をかけてチェーンもした。その普通じゃない様子に友人は怪訝な顔つきをしたが、質問することはできなかった。
なぜなら、すぐに部屋のドアをノックする音がしたからだ。最初はコンコンだったノックの音はだんだん激しくなり、ドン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 とドアが破壊されるんじゃないかと思うくらい凄まじくなった。私は鍵とドアノブをきつく押さえたままぎゅっと目をつむっていた。脳裏にはあの白目を向いたボーダー T シャツの男の子の姿が嫌でも浮かぶ。その状況にびっくりして声も出さなかった友人は、怖さのあまりか腹が立ってきたのか、しまいにはドアの外の誰かに向かってやめろと大声で怒鳴った。すると何かが腐ったようなツーンとした匂いの後、外は静かになり、そのまま何の音もしなくなった。しばらく二人とも黙って様子を伺っていたが、ドアを叩く音はそれきり収まってシーンと静かになった。その夜、私は友人の部屋に泊めてもらって、さっき経験した出来事を話した。こんなことは信じない友人も青白い顔のまま黙って聞いていた。今でも友人は例のマンションに住んでいる。別段変わったことは起きていないようだが、私は夜中に友人の部屋に遊びに行くのをやめた。もし行くとしても、友人にマンションの入り口まで迎えに降りてきてもらうことにしている。マムシのたたり。そこは由緒ある大きな神社で、毎日いろんな参拝客が訪れる。観光目的でやってくる人もあれば、お祓いやご祈祷をする人もいて、普通ではちょっと考えられない悩みを抱える人たちも相談にやってきた。これはそこで体験した怖いお話の一つ。神社の本殿の勝手口で片付けをしていた時のこと。ご祈祷する神主さんたちが身支度を整える部屋に祝詞や尺を保管しておく机があり、その下に変な風呂敷包みを発見した。埃だらけであんまり汚いので、引っ張り出してみるとかなり重い。不思議に思って風呂敷を解いてみると、それはマムシの焼酎漬けの瓶。そこに古参の巫女さんがやってきて顔色を変えた。触っちゃダメです。蛇にたたられますよ。はあ？意味がわからずボケ面している私に、彼女はその焼酎漬けの由来を教えてくれた。彼女が神社に勤め始めて間もない頃、
一人のおじさんがお祓いにやってきた。悩みは蛇のたたり、手にはマムシの焼酎漬けを抱えていた。おじさんは蛇取りが趣味で、特別マムシを取るのが好きだった。捕まえたマムシは皮を剥いで丸焼きにしたり、焼酎漬けにしたりして、病気や怪我をした際の薬代わりにしていたのだ。半年くらい前、大きなマムシを一匹捕まえたので、焼酎漬けにしようと瓶に入れた。マムシの焼酎漬けを作るとき、普通は2週間から3週間くらい瓶に閉じ込めたまま、水だけを少し入れて排泄物などを出させるのだそうだ。やがて蛇が弱って死ぬと、そこでひゃっと焼酎漬けにする。ところがその時に限っておじさんは捕まえたばかりの蛇を生きたまま焼酎漬けにしてしまった。それから不幸なことばかりが続いた。まず奥さんが事故で亡くなり、元気だったお子さんが病気で入院。仕事はうまくいかず、自分自身も腰を痛めて半身不随状態に陥った。さらに恐ろしいのは、毎晩何かに首を絞められたように苦しいのだそうだ。あまりに嫌なことばかりが続くので、おじさんは評判の拝み屋に相談した。すると拝み屋のおばあさんが、あんたの首には大きな蛇が巻きついている。どこかで払ってもらった方がいいと告げたのだ。今までたくさんの蛇を捕まえてきたものの、こんな経験は初めて。思い当たったのは、生きたまま焼酎漬けにしてしまったマムシだった。お祓いをしてもらった後、そのおじさんはマムシの焼酎漬けを神社に置いていった。家に持ち帰るのは怖いから、ここで処分してくれという。捨てるに捨てられず、それ以来マムシの焼酎漬けは神社にあるのだそう。ちなみに幾度かその焼酎漬けを処分しようとしたらしいが、関わった人たちが不慮の事故や病気、怪我に見舞われ、今では誰も触らないのだそうだ。